先が出てきましたねこれ。なんか上に行ってもなんか釣れる気がしないのであんま行きたくないんですけど、とりあえず登れそうかやってみますか。なんか危なっかしいなこれ。滑る。意外に危ないですよこれ。意外に危なっかしい。っていうか降りるのが大変だ。降りるのが難しい。登りはいいんですけど、いや釣りがしたいだけなんだよ。なんで岩を登んなきゃなんないか。いやなんかこれ人が折れんのかなこれ。怖えなこれ。折れたら大変だ。そう怖いですね。これ降りるのは大変だこれ。いやよいしょ。いけるのはいけそうだけど、これとか椅子とか取れねえかなこれ。こっかね。これ降りれねえぞこれ。いけるけど。よいしょ。終わらんすかねこれ。いやーこれ登ったいけど降りれっかな。降りるのは怖い。このぐらい低かったらいいんだけど。